可愛い顔して油断してたら突然ぶっ壊してくるのが BTS のくしゃみ界隈。まずはテテ、美女は王子、くしゃみは親父。静寂を切り裂く破裂音で毎回世界線バグらせてくるタイプ。画面の外からもこの存在感。ジミーは頭ブルブル、高速振動。くしゃみというより可愛い生き物。顔面はしっかりガードで防衛本能全開。ホビは豪快なくしゃみの後に아이고 bless me. 아이고 재채기 왜 이렇게 많이 나오냐. 아우 yeah. Oh bless me yeah. セルフいたわり完備の高機能モデル。ジンくんはお目目つぶって貯めて貯めて、出るぞ出るぞ。腹の一撃カウントダウン方式。